はいどうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、新パック実装が遊戯王マスターディールさんやっと決定しましてですね、1月の10日ということで、メンテ明け後実装されるですけども、今回2つパックがありましてね、一応1つ目のパックが、まあ、通常のセレクションパックで、2つ目のパックが既存カードが入っている謎パックになってるんですけども、今回はそのヒロイックウォリアーズという通常のセレクションパックが、まあ、新規カードをたくさん入ってますんで、まあ、こちらを中心にちょっと、ざっくりとね解説をしていこうかなというふうに、思っております。で、強化される、まあ、注目テーマ、まあ、いくつかあるんですけども、それ中心ですね。まずですね、1つ目はですね、主力テーマセリオンズとやってきました。セリオンズさん、トライブリゲードの故郷である鉄の国にてですね、円盤闘技場っていうのがあるらしいんですけども、まあ、そこの円盤闘技場でなんか日々なんかめっちゃ戦ってる、そういうなんかあの戦闘鏡のテーマと、なっておりまして、セリオンズ関連カードはどういうのがあるかっていうと、モンスターが7種類、それから通常魔法が関連カード2種類、フィールド魔法が1種類、通常トラップが2種類という感じに、なっておりますと。で、この人たち、あちらに黄色いね、あの米印の、このカードたちは今回はなんか多分来ないっていうか、あの OCG だと別パックに分かれてたんで、まあ、多分だけど来ないみたいな、まあ、そういうイメージでいてもらえればいいかなと思います。まあ、収録内容分かんないんですよね、マスターディールって全部。もうこれも予想でしかないんですよ。まあ、ここはもうちょっとあの予想で話しているっていう部分はちょっと皆さんご理解いただければなというふうに思っています。で、セリオンズ、じゃあ、まあ何するかっていうと、まあ、キングレギュラスを例にとって説明していくんですけども、こいつ1番と2番の効果それぞれ一旦に一度しか使用できないと、1番目自分の墓地の、あ、これはあの共通ですね、これ共通効果で自分の墓地のセリオンズモンスターか、自身と同じ種族のこいつだったら機械族のモンスターを装備して、特殊召喚できますよという感じですね。それから2番目で相手がカードの効果を発動したら自分の手札フィールドからセリオンズモンスターカード1枚墓地を送ってその効果を無効にできる、まあ、装備カードでもいいし自分でもいいし、それを墓地を送ると無効にできますよという感じですね。で、3番目でこのカードが、を装備したセリオンズモンスターが打点が7アップして、このカード名の2の効果を得ると、まあそういう感じになってます。まあ墓地のですねモンスターを装備して特殊召喚していくというのが、まあセリオンズの特徴になってまして、まあ装備するのが、自分と同じ種族のやつかまたはセリオンズモンスターっていう感じになってるんですよ。で、レベル7が2体いて、レベル8が4体いて、一応レベル10が1体いると、種族と属性もまあほぼほぼバラバラみたいな感じになっております。で、セリオンズカード、まあ、一応ね、あの4枚ぐらいちょっと例に出して説明していきたいなというふうに思ってるんですが、セリオンズリーパーファーム、これ水族ですので、水族かセリオンズを装備すると出てくれると。で、カードをバンする効果、こいつフリーチェーンで、使います。で、セリオンズキングレギュラスは機械族かセリオンズ装備すると出てこれて、何でも効果を無効にできるっていうさっきのね、効果がありますと。これがまあ一番使いやすいですかね、セリオンズの中では。はい、打点も高いですしね。で、セリオンズブルズアインさんは、カードを破壊するっていう効果、起動効果でありまして、セリオンズリリー・ボリアさんは、セリオンズ魔法トラップをサーチできるという感じになってます。非常に使いやすい固有効果を持っておりまして、基本的にはコストが必要になってきます。効果発動にはね。まあ、キングレギュラスであれば、セリオンズモンスターカードじゃないといけないし、リリー・ボリアであればなんかフィールドのカードじゃないといけないし、フィールドかテーブルのカードじゃないといけないしみたいな感じなんで、コストが一応いると。まあ、コストがね、セリオンズだったりすれば、また、その、墓地の送ったモンスター装備して出てこれでするんで、まあ、展開繋がるか結構強いんですけどね。コストだとしても。で、装備に成功したモンスターが、装備先の効果も得るっていう、まあ、効果がありまして、だから、セリオンズキングレギュラスを装備した、その、セリオンズモンスターは、キングレギュラスの効果も付与できるし、リリーボリアを装備してれば、リリーボリアの効果も、なんか付与できるみたいな。まあ、そんな感じですね。で、種族が、バラバラで、属性もほぼほぼバラバラ、になってまして、同種族を装備して特殊召喚できるという都合上、出張性能が高いと。例えばセリオンズキングレギュラスであれば、機械族テーマにねぶっ込めば、大体、特殊召喚できますし、リリボリアであれば植物族テーマにぶっち込めば、特殊召喚できますし、なんならローンファイアブロッサムとか1枚からこいつ出してこれますんで、まあ、なかなか強いという感じですね。で、セリオンズの、まあ、デッキ全体の特徴なんですけども、強みは何なのかっていうと、結構ですね、OCG の大会でも入賞報告が複数ありまして、あらゆるテーマとの混合構築が可能というふうになっております。OCG で有名なところで言うと、多分、まあ、パンクセリオンズってのが一番有名だと思うんですけども、まあ、他にもですね、ラクインセリオンズとか、ABC セリオンズとかね、マシンナーズセリオンズとか、なんかいろんなテーマと、混ぜ合わせて使
うことができます。他にもね、翡翠になんかリーパーファーム入れたりとか、なんかいろいろねできるんですよ。とにかくね、セリオンじゃね、特殊召喚条件緩いんですね。墓地になんか同じ種族いればいいんで、はい。なので、まあ結構簡単出せるし、あとさっき言ったようにキングレグラスのなんかお手軽効果無効が結構強力なんで、まあ一番やっぱ機械族とは相性がいいのかなというふうに個人的には思っています。で、弱点はじゃあ何なのかっていうと、弱点はですね、墓地除外ですね。おそらく装備して特殊召喚するっていう都合上ですね、装備ができないと特殊召喚もできないっていうサイトになってまして、まあ、墓穴の指名者とか、DD クローとか、なんかああいうね、墓地のカード除外するとか、あと墓地のカード戻すみたいな、そういうカードとはちょっと相性があんまり良くないかなと、相性が良くないっていうか、弱点かなというふうに思っています。で、じゃ逆にセリオンズと相性がいいカードなんなのかっていう話なんですけども、まあ、墓地から装備するっていう効果の都合上ですね、墓地肥やしとは非常に相性がいい。まあ、愚かな埋葬とかね、手札マスタツとか、なんかそういう系の、まあ、その墓地に送るカードがあれば、とても相性がいいんですけども、まあ、やっぱカオスルーラーはとても相性がいいと思いますね。墓地肥やしが5枚できると、このモンスターは。他にもね、芝刈りとかもめっちゃ相性いいですけど、セリオンズと相性がとても良くて、さらに、そのアルギロシステム、っていう、まあ、そのテーマ関連カードがあるんですけど、これも墓地に落とせる可能性があるんで、アルギロシステムって墓地から除外するとセリオンズ回収できるっていう効果があるんですよ。だこれも結構相性がいいのと、あとパンク混合だと、こいつ結構簡単に出せるんですね。なんで、まあ、ちょっとディアノートっていうパンクの、なんかそのレベル5のモンスターが来るかどうかちょっとまだ分かんないんですけど、まあ、そいつが来てくれたら、とても強いデッキになるかなというふうに思ってます。で、他にもですね、まあ、墓地壊しでいうと、楽園の起源っていうカードがありまして、これね、どういう効果を持ってるかっていうと、手札からなんか同じ、種族の手札から見せたモンスターと同じ種族の攻撃力か守備力か2500の、モンスターをエクストラデッキから墓地に送って、なんかなんやかんやするみたいな効果があるんですよ。だからエクストラデッキからモンスター墓地送れるんで、これ、愚かな重装みたいな感じで、なんで、楽園の起源を使って、なんか好きな種族を落としてからその見せたモンスターを特殊化するみたいな動きができるんで、私結構ね、セリオンズと相性がいいカードになってます。手札のモンスター捨てることもできるんですけど、捨てるかどうかはなんか2位なんで、まあ、愚かな埋葬的な感覚ですかね、これは。はい。で、セリオンズっていうのはですね、種族がバラバラなんで、センサー万別とかとは結構相性がいいと言われております。で、まあ、その他ですね、各種種族サポートできるテーマでございますんで、自分の好きなテーマに混ぜて使うことができると。まあ、機械族、マシンナーズであるとかね、まあ、植物族であるとか、アロマとか、まあ、リッカとかね、であるとか、水族、翡翠とかね、いうモンスターであるとか、なんかいろんなテーマと混ぜて使うことができるので、まあ、とても、なんだろうな、デッキ構築が楽しくなる、タイプのね、テーマとなっております。まあ、一応サンプルレシピ一応簡単に、お見せしておくと、一応パンクセリオンズがなんか一番強いと言われてるんで、 OCG の方では、こちら一応ご紹介しておくんですが、これはまあディアノートが来るかどうかちょっと分かんないんで、まあ、完成してくれるかどうか分かんないんですけど、まあ、一応こんな感じ、セリオンズとなんかパンクを混ぜてカオスルーラー出してからランク8したりとか、レベル8が結構多いんでランク8しやすいんですよね、なんで、まあ、ランク8したりとか、それからこれも来るか分かんないんですけど、サイコエンドパニッシャーっていうレベル11のシンクロモンスターも出したりできるかもしれない。ちょっとまだわかんないけどね、これね。で、収録テーマその2、リブロマンサー。ついに行きました。この謎の儀式テーマ、本の力でヒーローに変身するっていうね。まあ、そういうテーマになっていまして、こちらですね、儀式テーマになってますね。儀式モンスターが4種類。で、課金モンスターっていうか、効果モンスターが4種類。そしてフィールド魔法と儀式魔法と永続マナーが1種類ずつで、永続魔法が2種類、通常罠が2種類となってます。リブロマンサーの永続魔法の、1個目のリブロマンサーオリジンっていうやつはなんか最近 OCG の方で、収録が最新パックで収録が決定したっていうカードがね、多分怖いんですけど、これ以外は多分ほぼ来ると思います、おそらくね。で、リブロマンサー一応デスブローカーさんを例に出してどういうモンスターか説明していくんですが、リブロマンサーカードにより降臨していくと。で、このカード名の2、3の効果はそれぞれ一旦に一度しか使用できないと。フェーズのモンスターを使用して儀式召喚したこのカードは直接を言える。これがこういう効果ですね。なんか他の、儀式モンスターも、なんかフェーズのモンスターに使用して儀式したらなんかできるっていう。まあ、ベンデットとかに近い。あんな感じ。で、2番目、自分のメインフェーズにデッキからリブロマンサートラップカードを1枚を選んで、自分の魔法トラップゾーンにセットすることができると。これね、リブロマンサートラップカードが妨害になるカードが多いんですよね。だから、まあ、こいつを先行で出して妨害罠をセットするっていう動きが一応テーマ内の妨害を用意する手段になってます。で、3番目でこのカードが相手にダメージを与えると、相手のフィールド上の表側表示をバンすぎるっていう効果があるから、まあ、1番でダイレクトアタックして、で3番で戻すと。まあ、そんな感じの動きになっております。で、
本に登場するそのヒーローの力をまとって効果モンスターが変身してギシモさんになるっていう感じなんですけども、なんかこれ仮面ライダーにこんな感じのやつありましたよね。でフィールドのモンスターを使用して儀式すると固有効果を得るっていうのが割とベンデットに似てますね。で下級モンスターがですね、とても特殊召喚条件が緩いんです。で儀式以外の展開にしかも使えます。あのなんかその儀式しか使えないとかそういうのないんで、なんで結構なんかリンク召喚とかなんかいろんな召喚方法を組み込んでいけると。でリブロマンサーのモンスターたちの、まあ、この効果モンスター4種類をちょっと例にとって、どんな感じの効果なのかちょっと説明していくんですけども、共通効果で、手札から儀式モンスターを見せると特殊召喚ができるという効果がありまして、例えば、ゲークボーイであれば魔法サーチ、ファイヤーであればモンスターサーチ、マジガールであれば相手団に儀式する、それから、エージェントであれば墓地からカードを回収みたいな、まあ、こんな感じの効果になってまして、手札から儀式モンスターを見せてどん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 特殊召喚して横に並べて効果をバンバンバン起動していくみたいな、まあ、そんな感じで、特殊効果を使うために必ず、ね、手札に儀式モンスターがいるんですね。必要なんですよ。だから、まあ、儀式モンスターをサーチするか儀式モンスターをいっぱい入れるかっていう、まあ、そういう構築にした方がいいと思ってます。で下級が特殊召喚しやすいので、あ、展開力が結構あるんですよ。なんで儀式だけじゃなくて、さっき言ったように他の召喚方法とも相性がいいということで、まあ、下級モンスターも、儀式モンスターも種族と属性はほぼバラバラという感じのテーマになっております。でですね、まあ、このテーマのまあ、デッキの特徴なんですけども、まあ、OCG の大会ではですね、まあ、上位入賞報告はそこまで多くないかなっていう、まあ、そんな感じのテーマになってまして、強みは何なのかっていうと、まあ、さっきも言ったように下級モンスターの展開力が非常に高いと、消化圏を使わないということがありますんで、まあ、シンクロ、エクシーズ、リンクあたりは結構相性がいい、まあ、シンクロであればバロネスとか結構出ますね、このテーマ。あとまあランク4とかも出したりできますし、まあ、いろんな何だろう、そのカスタム性能はあるかなと思ってます。で、フィールド魔法で儀式していくテーマになってるんですけども、なんかその、フィールド魔法で儀式する儀式の効果に、なんか耐えちないんですよ。だから、まあ、フィールド魔法さえ貼れば、儀式の魔法を何回も打たなくても、儀式、フィールド魔法でさ、儀式できていけるという感じの、まあ、一旦に何回でも一応、理論上儀式ができるという感じになっていますね。フィールド魔法さえあれば。で、テーマ内に一応妨害罠を持ってますんで、しかもサーチもできますんで、まあ、割と、妨害はテーマ内でも用意できるかなと。弱点はまあ儀式デッキに共通するところかなと思うんですけども、まあサーチの妨害、それからまあ特殊召喚の妨害、まあここかなという感じですね。あとはフィールド魔法で儀式してるのがかなり多いんですよ。なんで普通小手祭とか、まあそういうカードにも弱そうです。はい。でリブロマンサーと相性がいいカードは何なのかっていう話なんですけども、テーマ内でね召喚権使わなくてもなんか展開できるんですよ。儀式サポートモンスターに召喚権使えるっていうところがあるんで、だからまあデクレアラーディバイナーとかマンジュゴットみたいな、ああいう儀式を、まあ、全般的にサポートするカードとは相性が良くて、まあ、アーデックからの儀式サーチ、とか、まあ、バロネス、こいつ、レベル6の中になれるんで、レベル4とでシンクロ召喚してバロネスに繋がったりとか、あと、単純にヌトソを打ってね、相手のカードを破壊したりとかっていう動きができると。それから、課金モンスターにね、サイキック族一応一人いまして、そいつが緊急テレポートで出してこれるんで、ギークボーイをリクルートして、ブルマンサー魔法を実質サーチみたいな動きもできるんで、まあ、結構手数にもなるかなと。それからまあ儀式なんでね、儀式の準備とか、まあ、儀式の下準備といった、儀式モンスターを持ってくるカード、儀式モンスターがないととにかく特殊召喚できないんですよ、リブロマンサーは。だからまあ下準備で2枚サーチするとか、儀式の準備でまあ儀式もサーチして展開するとかっていう動きがまあ一番強いかなというふうに思っております。で、リブロマンサーのまあサンプルレシピもね、これもね、まあどれが来るかちょっとまあいまいちまだ分かんないんですけども、だからまあ多分まあ似たような構築ができるんじゃないかなと思うんで、まあよかったら参考にしてください。で収録テーマその3、ベンデットですね。はい。ベンデットはもう既存のテーマになってまして、これが強化されるっていうことなんですけれども、ラベラスベンデットっていうカードをね、これがね、なかなか強いんですよ。ベンデット儀式モンスターの降臨に必要な儀式魔法で、儀式魔法3枚目ですね。ラベラスベンデットが。一応、2種類、今まで、あれ2種類だっけ ?3 種類だっけ ?2 種類だな。ベンデットあったんですけども、自分の手札デッキ墓地からベンデットスカベンジャー以外のベンデットモンスター1体を選んで裏側守備場で特殊召喚した後に儀式できるっていう。だからですね、デッキからそれ出して儀式できるっていうね結構ぶっ壊れこうなってるんですよね。ベンデットっていうのは素材にしたフィールドのモンスターの効果を付与するみたいな、まあさっきのリブロマンサーみたいな感じでフィールドの素材にしたモンスターの効果を付与して戦っていくっていうテーマになってるんで、デッキから素材出して儀式できるのめっちゃ強いんですよ。これめっちゃ強いです。はい。で、ベンデットの素材による効果付与と相性がとても良いということで、まあ、これは多分結構入れることなんじゃないかな。まあ、レアリティわかんないけどね。で、
その他あと2種類あるんですけども、一応説明するカードが、スカーベンデット、これも結構強くてですね、これこのカードが墓地に送られた場合にデッキからベンデット魔法トラップカードを1枚手に加えるということで、墓地送られるだけでサーチできるんですよ。だから、まあ、愚かな埋葬が実質サーチカードになったりとか、あと一番強い動きはですね、リベンデットバースでデッキから墓地に、こいつを叩き落として、で、まあ、リベンデットスレイヤーを出しながらこいつの効果でベンデットカードをサーチするっていう動きがめちゃくちゃ強い。さっきの、ラベラスベンデットとかサーチできるし、あとベンデットチャージだっけな、なんかデッキからスライド出してくるみたいな、そういう効果を持った魔法カードもサーチできるので、まあ、これはかなり潤滑油になるかなと、デッキのね、はい、これ必須です。でこのカードが墓地で存在する状態でフィールドのモンスターがリリースされると、自分の墓地から、このカード以外のアンデッド族を除外して特殊召喚するっていうこともできますと、まあ、一応ねこいつベンデットしか出せないっていうこいつがいるという、まあ、制約かかっちゃってるんで、まあ、アドベンデッドセイバーとかあの辺出していくことになるかなと思いますね、はい。まあ、即座にベンデット魔法をやっぱサーチできるっていうのは非常に強いというところですね。で、新しく追加されるであろうこのベンデットスカベンジャーっていう儀式モンスターは、あんまそんなに出してるイメージないな。これベンデット儀式魔法により降臨して、お互いのメインフェーズに自分のアンデッド族モンスターをリリースすると、打点が上がるっていう効果と、こいつが墓地にいればリベンデットスレイヤーがいるときに墓地から出てこれるっていう効果があるんですけども、なんか積極的にこれを出すことはあんまねえかなっていう気がするんだよな。まあ一応儀式の下準備、一応ねラベラスベンデットにね、ベネットスカベンジャーって書いてあるんですよ、一応。なんで、まあ、それに対応してるっていうのが、まあ、メリットなのかなと。はい。で、一応ね、注力点はその4。ヒロイック。これはですね、私は全然考察が進められてなくて、時間の都合もちなみにありますんで、ちょっと今回割愛させていただきます。はい。実装されたらちょっと触ってみようかなと思ってますんで、ちょっとお待ちいただければなと。はい。で、新パック、まあ、どうなのって話なんですけども、セリオンズの可能性無限大ですね。さすがに。はい。これは無限大。環境でもあるかもしれん。パンクとか来てくれたらね、ヤノート来てくれんのかな、まあ、来てくれたらね、まあ、かなり強いデッキになるかなと思うんで、まあ、楽しみにね、待ちたいなというふうに思っております。最後まで動画ご視聴いただきましてありがとうございました。若干ちょっと早足になっちゃいましたけど、またね、新パック追加されたら新パック開封もやるんで、よかったらチャンネル登録とグッドボタンを押してお待ちいただければと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。